女性のね、知り合いのね、はい、A さんでいいのかな、まあ、いや、A さんにします。A さんがね、うん、Facebook がありますね。ね、ちょっと流行り出した時に、はい、久々ね、Facebook を通して、うん、中学校の時の同級生だった B 子から連絡があったんですって。うん、そういうパターン、俺 Facebook やってなかったんで、全然ありますよ。わからないんですけど。ありますあります。あったんですよね、そういうの。全然今まであります。昔の知り合いが、ね、こう、学生時代 Facebook 通して、あれって結構正体明かしてるから、そう、あのね、取りやすいんですよね。そう、出身校だとか、で、今やってる仕事とか、うん、ある程度、どれだけオープンにするかも決めれるけど、うんうんうん、そう、わかりやすく出てきますよ。ほいでね、その、B 子がね、こう、うん、久々みたいな連絡をしてきたんですって。だから久々だねみたいな話してて、でまあ多少盛り上がったんですって。うん、懐かしいね中学の時みたいな。なるでしょう。で高校は別々のね高校行ったんで、もうその中学まで一緒だった。うん、でそれで懐かしいねっていうので、あのお互い都内に出てきてるんですって。あ、そのやり取りの中で、はい、地方からね、もう隣に出てきてるっていうことが、うん、あのやり取りで分かったから、うん、久々だから会わないみたいな、うん、ね、話も盛り上がったし、みたいな。で、A ちゃんはね、ああ、いいね、みたいな感じで、うん、じゃあ、いついつ会おうか、みたいな感じで、いざ会うことになったんですって。で、会った時に、まあ普通はね、普通に最初はこう盛り上がって喋ってたんですけど、ある瞬間から B 子がね、ちょっと最近悩み事があるんだけど、ちょっと相談聞いてもらっていい？みたいな。なんか急にね、テンション変わって、急に相談してきたんです。何？私で力になれるんだったら、全然言ってもらって大丈夫だよ。あのさ、私たちの地元でさ、なんか、噂話として、当時、流行ったのあったじゃん、みたいなこと言うんですって。うん、フランス人形の呪いって覚えてる？って言われたんです。うん、あのね、我々の地元でも、まあ、僕の地元でもあったんですけど、紫の鏡、紫鏡ってあったの覚えてます？ありましたね。俺そこでピンときたのそれなんですけど、うん、なんかそういう系統の都市伝説めいた噂ってなかったですか？うん、紫鏡でした。フランス人形が関係してくるやつ。ああ、フランス人形ではなくて、そういう、学生の頃に、紫鏡の説明させていただくと、二十歳になるまでに、紫鏡っていうワードを覚えていると、二十歳になった時に、その寝てる時に夢の中に、釜を持ったおばあさんが襲ってきて殺されてしまうとか、夢の中に限らずかな、なんか出てきて襲われてしまうみたいな、そういう噂話。そんなんはありましたよね。あったでしょ。あれも僕のところの話だよ。なんかその、ディテールはちょっと違うかもしれないけど。そうそう、地方によっていろいろと違う。はい、年齢も違ったり、ね、そうだね、成人じゃなく18歳とか、うん、俺とこ18とか言われた気がするな。なんかね、いろいろあるんです、うん、で、フランス人形の呪いって覚えてるって言われて、うん、あったね、そういえばみたいな、うんうん、まあまあ同じ地元なんでね、うん、あったんですって、うん、で、当時その A ちゃん B ちゃんが通ってた学校であった、そういう噂話の内容っていうのが、うん、15歳になった時に、うん、その、フランス人形のことを覚えていると、みたいな話なんです。なるほどね。そのフランス人形を覚えているとっていうところに、一個ね、服があって、うん、その話、小学生の時とかから流行ってたんですって。うん、なるほど。で、その15歳に、その話を聞いてから、はい、期間があって、その期間内に、夢の中にフランス人形が出てくると、うん、それを15歳の呪いがかかるんですって。ねえ、なるほど。だからその夢を見なければ、助かる。大丈夫なんですって。その呪いはかからずに。なるほど。で、その夢でフランス人形が出てきて、こうね、外人の女の子が夢の中に出てくるらしいんですか、青い目のね。フランス人形が出てきて、で、その呪いがかかって、その15歳になるときに、そのフランス人形のことを覚えているとっていう、2段階なんです。覚えてると、
ダメなんですって。なるほどね。で、何が起きるか知らないです。まあ、良くないことが起こる。まあ、殺されるとか、よくあるよね。よくあるやつですよ。で、あ、あったねって、A ちゃんが言ってて、うんうん、あ、そういえば、みたいなんで、うん、話が盛り上がったのが、盛り上がったっていうか、そういう内容をね、整理したんですけど、うん、当時の話としてね、うん、小学校の時に、そういう話がわーってあって、うんで、中学でね、その B ちゃんと一緒のクラスになるんですって。で、まあまあまあ普通にね、仲良く過ごしたんですけど、まあ中1、中2ってなって、中3、違う、中2かな、その15歳になる直前。はいはい、タイミング、中2から中3か。中3にかけてね。うん、で、放課後にね、B ちゃんに呼び出しされて、呼び出されて、うん、A ちゃんその相談を受けたことを思い出したんです、うん、私フランス人形の呪いってあったでしょ小学校の時にあれ実は私夢に出ちゃってんだよっていうことを言うんですってなるほどねうん。おいで私もうすぐ15歳になるんだけどなるほどねそのフランス人形が頭から離れないんだと、うん、なるほどこのまんまだと私はフランス人形の呪いにかかってしまって大変なことになるかもしれないと、うんうん、A ちゃんはねいやいや大丈夫だからとそういうこんなね噂話ねあくまで噂話だから大丈夫だから全然大丈夫いやでも本当に怖いのよと本当にどうにかちょっと力になってくれないかとお願いされたんです、うん、なるほどでたまたま夏休みにかかる日がその誕生日なんですって、はい、B ちゃんがなるほどねだから学校休みだから、はい、A 子お願いと、はい、私の家で私の誕生日一緒に迎えてくれないかと、はい、この夏休みかかる時が誕生日っていうのは僕たち分かりますよねそうですそうです僕たちまさにそう8月8月なんでね1日の日、だからもう親からもね、はい、別に泊まり、はい、お泊まり会だと言えば全然行けるしでね、B ちゃんのその親にもその A 子が来ること全然別に怒らない夏休みだから、うん、で一緒にいてほしいとお願いされたんです、うん、でね A ちゃんがその B ちゃんの家に行くことになったんですけど、うん、小学校の時は何回か行ったことあるお家だったんだけど、うん、久々行ったんですって、うん、であこんな家だったなみたいな感じでねこう B ちゃんの家行ってで B ちゃんの部屋で、いざね15歳の誕生日を迎えるわけですけど、うん、まああと何秒かっていうね、カウントダウンを二人でね、したんですって。はいはい、で、もう B ちゃんはすごいもう怖がってるんですって。まあまあまあね、そのね、年特有のね、多感な時期ありますからね。わかんでもないでしょう。でも気持ちはすごい分かる。気持ちはわかるでしょう。で、カウントダウンしてるんですけど、A ちゃんちょっと引いてるんですって。はい、いや、大丈夫だし。そんなに大丈夫だしみたいな。で、しかも、もし仮に何かが襲ってくるんだったら、完全に巻き添え食らうじゃんと。自分もいるからねちょうどねその現場にいるわけだからねでドキドキしながらカウントダウンが始まるわけですよ、うん、で5、4、3、2、1、12時になりました、はい、15歳です何も起きませんそりゃそうでしょよかったってなったんですってそうですよ姉ちゃんはよかったねと言いつつも、はい、いや怒るわけないじゃんって思いながらね、はい、いや、まあ、よかったねみたいな、ねうん、大丈夫だよっつってことあったよねみたいな話をその呪いの、 フランス人形の呪いの話をされた時に、うん、こういうことあったよね、うん、みたいな感じで返したんですって、はい、そうなのでその後高校別々になったから離れ離れになって、うん、今に至るってなったでしょ、うんはい、でもねって英語ちょっと聞いてってその後私何にもなかったんだけどここ最近ね私の夢の中にフランス人形が出てくるのって言うんです、うん、でしかも1回だけじゃなくて、うん、毎日出てくるんですって、うん、フランス人形が、うんでそのフランス人形が最初は遠くの方にいたのに1日経つごとに近寄ってきてるんですはいこれはってなるよ ねでその時に忘れてたフランス人形の呪いを同時に思い出してしまったんですって、はいはい、でそれを思い出してしまったからなのか精神的な問題なのか分かんないんですけど
着実にそのフランス人形の外人っぽい女の子が徐々に徐々に日に日に近寄ってきてるのと、これこのまま私の近くまで来て、ね、私がもしかしたらそのフランス人形の呪いにかかっていて、もしかしたら殺されてしまうかもしれないんだよみたいな話をそこでされたんですって。難しいなこれはね、どう打開してあげたらいいかね。でしょ。でもまあ A ちゃんもね大人なんで、いやそれは多分だけど思い出してしまったから、多分そう夢の中でね潜在意識として思ってるだけだから大丈夫だと思うよって安心しなっつって、で何かあったら連絡してねっていうので分かったんですって、ありがとうみたいな。でそっからね 2,3 日してから気になったんで直接のねSNS じゃなくてメールのやり取りもできるようにしてから、メールしてみたんですって、返信ないんですって。おかしいですよね。でね、A ちゃんがね、言うふうにはね、そっからですよ、5年返信ないんですって。そんなにやり取りこっちから送ってるんですよ、A ちゃんからは大丈夫って年に何回か送ってるんですけど、一切連絡がつかないんですって。大丈夫ではないのか何なのか何なのか分からないっていう。ね、で A さんが言うには、もしかして本当にその呪いがあったのであれば、めちゃくちゃ怖いんですけど、私もずっとフランス人形が頭に残ってるんですって言うてんの。なるほどね。これどうなんやろうと思ってね。どうですかね。だからそのまあ、いろんね、まあ、そのこういうのってあるじゃないですか、その呪いがかかったと思ってしまうと、それの思い込みによって自分をね、その、なんだろう、破滅の方に行かせてしまうっていう、思い込みの力ってありますから、だから、私はフランス人形にやられるっていう気持ちが、まあ、でもどうなったかを知りたいですよね。そうなのよ。知りたいんだけど、それが返信がないもんだから、なるほどね、結末がまだ見えていないというところで、このね、なんていうんですか、継続してるというか、そうですね、結末が見えないのがすごく僕は気になってるんです今。まあその連絡もできないほど、まあなんか今忙、仕事が忙しかったりとかするのか、まあでも年でね返せるような時期もあるだろうし、でもだって最後が喧嘩別れでの別にねバイバイじゃなくて、ありがとう今日はお話できてよかったっていうので別れてる、しかも最後不安な状態で終わってるってことでしょ。でね、一個ね後付けになってしまうんですけど、はいはい、A ちゃんがなんでこんなに気にしてるのか、そういう考えに至るのはすごくすごく真っ当なんですよ、その精神的なもんとか、忙しいから返信がないから、なんで A ちゃんがそこまで不安なのかっていうのが一つあって、久々にその家行ったって言ったじゃないですか、小学校の時は何回行ったことあるけど、中学になってから久々に会ってなかったね。で、帰り際に初めて気づいたらしいんですけど、その B ちゃんの家のちょっと近所にね、外人墓地があったんですって。外国人墓地の。なるほど。で、それがすごい頭に残ってて、もしかすると、その外国人墓地に、まあ、埋葬されている、その女の子が、もしかしたら何か、したんじゃないかみたいなこととかもちょっと最近気になりだしててみたいなこと言ってたから、紐付けができるものだからね、そこはね。今日はどんな話持ってきてくれてるんですか。今日はですね、この以前ねちょっとお話もしたんですけど、この人形ブラスワちゃんについてのちょっとエピソードが増えましてですね、はい、まあ、これ全然わかんないですよ。わかんないですよ。何ですか、はい、これまず最初はですね、とある兵庫県の家がある、古民家があって、そこの、まあ、いわゆる漁師の方がいるんですよ、はい、でその人がまあちょっと人づてに知り合いで、その古民家にある納屋でこれ見つかったんです。で全然記憶がなかった、でその方の妻ですね、奥さんの方がこれ見つけて、はい、で男性の方は、はい、いや気持ち悪って言って捨てよって、はい、見た目ちょっとなんか、そうですね、可愛いとはちょっとなんかだったりとか、まあ、やっぱり普通に第一印象で言うと多分気持ち悪ってなると思う、続けちゃってますからね、はい、他もね、って言うんですけど、その奥さんがいやこんな可愛いの捨てたらもったいないな、で何回言っても聞き入れないから、じゃあしょうがないねって言って、
玄関の端っこに置いといたんです。そうなんですね。で、今これ黒くそのすすけてるじゃないですか。これ全く黒くなかったそうなんですよ。あ、そうなんですか。はい。で、玄関に置いて翌日見たらこれが黒いのがパッとついてる。一晩で。はい。あれと思ってこれをかわいそうやってて拭いたそうなんですよ。男性の方がね。で、翌日見たらまた戻ってる。え、昨日落としたのにな。それ何日も何日もやっても落ちなくて、だんだんその黒いのが増えてきたって。で、黒いのが増えてきた時に気づいたんですって。あれ、俺なんか喋りにくいな。で、自分のなんかこう喋って、なんでうまく喋られへんのやろなって鏡見たら、この顔のもう今全面になってるんですけど、この黒いのが特に濃い部分が、顔面麻痺になって動かなくなって、怖い怖い怖い、でこの喋るのもうまくできないし、はあ、怖いしで、これ誰かちょっとなんか処分できへんかなってなって、人づてにでもその処分するんやったらもったいない、梅木くんやったら必要なんちゃうっつってこれ送られてきた。ああ、そうなんですね。梅木くんこういうことしてんのを知ってる人から、はい、でこれもね、それから不思議なエピソードがね、はい、いろいろちょっと積み重なるんですけど、はいはいはい、僕のお母さんもツイッターやってるんですよね、はい、で僕のツイッターのこれ見て、はい、この絵見たことあるこの人形って言うんですよ、はい、でお母さんもまあ一応大阪府の兵庫県近いんですけど、その漁師さんとはもちろん知り合いでもないし、はい、そことは距離が離れてる、はいはい、どこで見たんって言ったら宝塚の近くに山本っていう駅があるんですよ、はい、兵庫県宝塚市、はい、でそこのなんか家を、まあ、お母さん塗装屋さんをやってたんで、はい、そこで見つけた民家にこれがあった気がするって言うんですよ。で、一応この人形って何体かは出てるから、あ、なるほど、ないわけではないんですよ。まあまあまあね。ただ僕一個不思議な共通点があって、僕山本にまつわるちょっと不思議な話を一個知ってるんですよ、はい、それがそこに住んでる方が西明寺滝っていうのかな、その滝が近くにあって、はい、そのお地蔵さんがある滝壺なんですけど、はい、最初それでも子供の頃、中学生ぐらいやったんで遊んでたらしいんですよ、その滝壺に入って、うん、で、遊んでて家帰ってきたら自分のその顔写真が入った会員証みたいな、もうパン打ちされたやつなんですけど、それの顔がカビ生えたみたいに黒くなって、うん、はい、で、と思ってたら次々に持って行ってもいない自分の顔写真が同じところが黒くなって、うわ、怖っ、それがこの喉とか口元でブワーって広がって、うん、そう、ある時、これ気持ち悪い、これなんかお祓いに行かなあかんかなって思ってたら、はい、その人喘息になって呼吸困難で死にかけるんですよ、これって全く言ったら別の話なんですけど、うんうん、同じようにこのカビというかもやが生えたことによって起こった話っていうのがたまつながったんで、ちょっと偶然じゃないんちゃうかなみたいなこと思ったんですよ。で、僕自身もこの人形も入ってから、こいつもちょっと喋るというか、このなんかね、こいつの名前何にしようかなみたいな、この名前あの名前みたいに言った時に、これあの黒いしバレリーナやからスワン、ブラックスワンっていう名前でブラスワちゃんなんかいいかなって言ったら、うんっていう声が入るんですよ。配信中に、配信中にその入って、あ、これはこいつも自我があるんじゃないかなと思って、これをまあ僕は大事にしてたんですよ。で、ある時に僕の知り合いの方からなんか急に電話かかってきて、これ何ですかって言ったら、梅木さんごめんねって言って、ごめんねって急に言われても何なんですかって、うん、いや、梅木さんがやっぱあの人形をツイッターとか載せてるのあまりにもまがまがしくて、うん、お祓いしようと知り合いのその霊能者の方に頼んだ、うんうん、勝手に、ね、勝手にですけど、うん、あ、すいません、ありがとうございます、はいはい、そしたらその霊能者の方階段から落ちて、今なんかね、本当になんかね、心筋高速みたいな、なんかわかんないけど、なんか心臓に変な負担があったみたいなことで入院しちゃってんのよ、怖っ、と思って、うん、いや、でもすいませんというか、俺もなんて言っていいかわからなくて、まあ、頼んだわけではないですね、ないですけど、でもなんか俺のせいかなって。で、一個確認してほしいことがあんの、うん、それまあ人形ね、梅木さん持ってると思うけど、うん、写真撮って送ってくれへん、全身って、はい、どういうことみたいなって言ってたら、いや、その霊能者の方階段からバーンって落ちて倒れたけど、意識が朦朧として病院に運ばれる寸前に女の子の姿を見たんですよ。で、その女の子が
赤い靴で自分のことを踏みつけてきて邪魔しないでよって言ってたのが最後の記憶。めっちゃ怖い。だから梅木さん、そう、ブラスマちゃんが赤い靴履いてんのから見てくれって言われて、俺最初こうやってパッて取っておくんですよ。白っすね、うん、だからないですよって。いやいや、裏も取ってって言って裏見たらほんのりピンクで赤いんですよ。ほんとだ、ほんまやね。だから本当だ、無理やりに払おうとしたその女性の霊能者の方のところに行って、うん、このブラスワちゃんがこの足で蹴落としたんじゃないかな。すごいなこれ、というお話が最後。うわーすごー。あの七不思議さんもそうだと思うんですけど、はい、この YouTube をやっているとリスナーさんから投稿いただくことって増えましたね。増えました ね、はい、したね。以前ってなかなかお話し進めるのって難しかったと思うんですけど、うん、もう今はもう各地からいろんなお話集まって、そうなんですよ、ありがたいです、ね、あの投稿会とか、はい、もちろんあります、ね、はい、で私の方もあのありがたいことにいろいろとご連絡いただくんですけれど、はい、ある時あの皆さん大体こういうことがありましたっていう長文で送ってくださるんですけど、はいはい、本当にちょろっと短いのがパッとメール開いた時に見えて、はい、何だろうと思ったら、はい、階段ではありません、はい、でもかつて果たせなかったことを私が果たすことができましただけ書いてあったんです、はい、ちょっとあ怖い、まあ、怖いと思って、なりますね、正直、はい、え何これって思ったんですね、僕もその先追いたくないです敵討ちみたいなことでしたね、自分とか来てたら嫌やな、どうしよう、その後いくら探しても続きがないんです、ああ、これどうしようと思ったんですけど、なぜかねどうしても気になってしまって、そのことが、うん、ちょっとあのもし断られたらそれでいいやと思って、はい、ちょっと電話でお話聞いてみようと思って、連絡取ってみたんです、はい、その方が50代の河合さんっていう、はい、あの方で、はい、お電話したら全然雰囲気違う、ちょっと怖い感じだと思ったら、はいはいはい、あ電話くれたんですかっていう感じの、とってもあの明るい感じの女性なんですね、はい、女性の方で現役のフィットネストレーナーさんなんですよ、ちょっと事務つながりじゃないですか、ありますね、はい、で、あちこちでそういうトレーナーさんをされているということで、でちょっと私一回だけちょっと不思議な体験したことがあって誰にも話せなくって、はい、千佳さんの YouTube 見てたらあこういう話ってしていいんだと思って、はいはいはい、ちょっと送ってみたんですって、はい、返事来ると思わなかったんですけど、はい、ちょっといいですかということでお話を伺って、はいはい、で今から9年前です。9年前にご主人の転勤で静岡県の浜松市の方にお引っ越しをすることになって、はい、で河合さんもお仕事を探そうと思っていろいろと求人雑誌を見ていたら、はい、一軒の人形屋さんの募集要項が目に留まったんです。でフィットネストレーナーさんと人形ってちょっとかけ離れてると思うんですけど、パッと見てなぜ目に留まったかっていうと、そのお人形屋さん、うん、人形屋さんの同じあの敷地内に隣に建物があって、うん、そこで新たにフィットネスジムを始めます、はい、トレーナー募集って書いてあったんです、はい、で話を聞いてみると、うん、このお人形屋さんもともと日本人形の販売をしているんですけど、社長さんがそのフィットネスにハマっていて、うんうんうん、空いてる土地もあるからじゃあここでジムを始めちゃおうということで、うん、まあ、趣味じゃないですけど、はいはいはい、で新たにジムを始めたいからということで、あじゃあちょっと送ってみようということで履歴書を持っていくとすぐに採用になったんです、はい、でも募集をかけるとすぐに生徒さんたちが集まってきて、うんうん、まあ、加圧トレーニングですとか、まあ、フィットネスですとかいろいろと指導していくんですね、でほとんどの方がこう社会人の方だったから、夜通ってくるんですよ、はい、夜通ってきて終わるのが9時、うんうん、夜9時で、そこから河合さんは一番最後に帰るんです。なるほど。でお人形さんの方は6時までなんです、はいはい、6時に皆さん社員たちは帰っていて、だからもう必然的に河合さんがこの建物を最後に出ることになるんです、はい、で2月ほど働いていて、ある日こう鍵を閉めて帰ろうかなと思っているとなんか物音が聞こえると、うん、ガタガタガタっていう音が聞こえてきて、あれなんだろうなって耳澄ましてると、どうやら隣の建物の方からなんです、うん、人形屋の方から聞こえてきて、あれ誰か残業してるのかなって思うんですけど、うん、真っ暗なんです、あれと思って、で近づいてってマスターキーで開けてガチャって開けると、うん、はい、すぐ目の前が倉庫になってるんですね、はい、そこの中からガタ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 って音が聞こえてて、うん、えネズミかな、うん、
まあまあそうですよね。やだって、うん、ネズミかしらと思って、ちょっともう見なかった、聞かなかったことしようと思って、ガシャって閉めて、その日は帰ったんです。はい。で、次の朝出勤をして、すぐにパートさんに、いや、昨日実はね、物音が聞こえたんだけど、ネズミがいるんじゃないのって、いや、そんなはずはない。もう絶対いないいないって。いや、じゃあ、ものすごい音が聞こえたから、どこって言うんで、一緒についてって、ここ、そこ指さすと、そのパートさんが、やめてよって、ちょっと変なこと言わないでよって、え、なになに、ここ、お人形が入ってるの、あ、お人形さんだから当然入ってるだろうなと思って、うん、なんか物音聞こえたから、ちょっと開けて確認してほしいんですよねって河合さんが言って、分かったって言って、ガチャッと開けると、そこに段ボールがあるんですね。で、他のこう使われてない道具とかたくさん並んでるんですけど、段ボール箱が真ん中にあって、そこにぬいぐるみ1体と日本人形が1体よ、全部横になって置いてあったんです。で、これ何って聞くと、実は人形供養をやっていて、半年に一度のペースで全国から集めてお寺に持ってってお焚き上げをしてるんです。で、実は昨日それを集めた日だったんだっていうことだったんです。で、昨日このお人形たちを集めたばっかりなのよね、うん、やだわって言うんです。なるほど。あ、そうなんだ。で、その倒れたぬいぐるみ2体と日本人形を立てて出たんです、で、そのまま、ジムの方に行ったんです、ね、で、この日の夜また解散最後で鍵閉めてると、やっぱり聞こえるんですよ、ガタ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 、音が聞こえて、あ、やっぱ音聞こえるなって、また鍵を開けてみると倉庫なんです、はい、やっぱり音が聞こえる、ネズミだったらネズミで困るしな、でも人形供養の人形さん集めてるっていうし、怖いけど、でもちょっとネズミだとしたら困るしと思って、ガチャって開けたらピタッと音が止まるんです。で、覗いてみると昼間こう戻したはずの人形が全部倒れてるんです。なんとなく嫌だなと思って閉めてこの日帰ったんです。で、また次の出勤日にあのパートさんに、いや、今度ちょっと私が終わる時間に来てくれないって頼んで、で、そのパートさんも心よく受けてくれて、分かったっていうことで、で、ある日こう仕事が終わった後来てくれて、やっぱり音が聞こえるんです。本当だ、やっぱり聞こえる、ネズミ捕りも一応買ってきたからということで2人で行くんです。やっぱ音聞こえるね。で、怖いというよりもちょっとワクワクしてきて、肝試しみたいな、人がいるとそうかもしれないですね。2人ともちょっとワクワクするねって、もう大人ですけど、こんな気持ちなかなか味わうことができるということで、で、開けるとやっぱ音が聞こえる、で、倉庫をガチャッと開けるとピタッと音が止まる、肝試しだ、これは面白いね、なんて言いながら、分からないですね、分からんでもない、一人だと怖いけど、そうなんで、で、ワクワクしながら、はい、ちょっとドキドキしながら帰ったんですけど、はい、数日経ってそのパートさんが、ちょっと実はこの間の話、私の知人の男性にその肝試しの話したら、はい、河合さんにその人が会いたいっていうのよって言うんです。ほうほう。あ、変な勧誘とかじゃないよって、もう本当に会わなきゃいけない気がするんだって、その人が言うんだって。で、河合さん自身もって思いながらも、なんとなくその人に会わなきゃいけない感覚があって、休み合わせて行くことにしたんです。で、車に乗って、そのパートさんが前に行って、河合さんが後ろに行って、車2台 で待ち合わせ場所に行くんです。で、小さな喫茶店なんですけれど、駐車場に車を止めた途端、河合さん突然ブワーッと涙が出てくるんです。え、何これ、よくわからないんですけど、もう溢れてきて、もう止まらないんです。で、ハンカチで拭っても拭ってもブワーッと涙が出てきて、で、友達も心配して、ここ大丈夫、どうしたのって、いや、わかんない、でも何かがものすごく怖いんです、全然わからないけど何かがものすごく怖くて、でも顔をこう覆いながら喫茶店の中入ったんですよ。で、喫茶店の中入って初めて会う男性なんですけど、なぜかどこに座ってるのかすぐに分かるんです。で、お友達は気を利かせてくれて別の席で座ってるんですけど、スタスタスタとその男性のところまで行って隅っこでコーヒーを飲んでるんですね、その方で。正面にこう座って、はじめましてって言おうと思ったんです、河合さん。でも一番最初に出た言葉が、わらわらのことをお忘れですか、すごい、って言うんです。え、私今何言ったって言うと、目の前の男性が、忘れておりませぬ姫、
って言うんです。ほう、すごい。でそこから記憶が曖昧になるんです。はい、でも自分の意識はあるにはあるんですけど、はい、すぐ近くで別の誰かが喋ってる、そんな感じなんです。で話を聞いてみるとちょっとよくわからない言葉を使っていると、よくわからないけどなんとなく、なんとなくですけど2人は恋仲だったんだろうな、かつて恋仲だったんだろうなということは感覚的に分かって、で相手の男性は彼女のことを豊姫って呼ぶんです、うん、でどうやら2人は恋仲だったけれど、身分の差っていうのがあって、で、もう別々の人とこう一緒にならなきゃいけないということで、もう強制的に別れさせられてしまったと、はいはいはい、でその思いが強くてお互いにもうどうしても一緒になりたかったけどなれなかったって思いがあって、ずっとお互いのことを思っていたと、はい、で駐車場であの涙が止まらなかったのって忘れられてたらどうしようという恐怖から来たものなんじゃないかって感じたそうなんです、うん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 、でもお互いに本当に好きだったっていうことをもう取り留めもない言葉なんですけど、うん、もうずわーっとなんか喋ってる、はい、で一通り喋って気持ちを打ち明けた後ハッと息を吐いたんです。ハッと息を吐いた瞬間バッと解散意識が戻ったんです、はい、でハッあなんだと思ってパッと見たら隣に真っ赤な着物を着た女性が座ってるんです。ほう、でも気の強そうな綺麗な女性なんですけど、河合さんのことをじっと見てにっこり笑ってこうお辞儀をするんです。はいはいはい、でも何この人誰って思うと目の前その男性の横にも黒い着物を着た男性が座ってます。なるほど。でもう一体何が起こってるのか分からなくて呆然と見てると二人が目の前でこう手を取り合ってそのままスッと消えちゃった。すごい。でこの時初めて正面の男性と初めましてって言ったんですね。でそれがあの倉庫にあった人形にそっくりだったんですよって言うんです。で、え、っていうことはそのお人形さんに河合さん疲れちゃったんですかねって言うと、いや違うと思うんです。多分豊姫っていう人実在していて、でも意識が私の中入ってきたんですけど、もう気持ちも本当に10代の本当に少女のままで、でも生きていた感覚があるんです。ただどの時代の方なのかはよくわからないんです私は。で、赤い着物と黒い着物ってことはもしかして婚礼の衣装ですかねって私なんとなくほろっと言ったら、なるほど、電話口で川井さん泣き出しちゃって、うわーって、もう数百年の時を経て一緒になれなかった、かつて一緒になれなかった二人が私の力で一緒になることができたって思う、私もう本当たまらなく嬉しいですって、話せてよかったですって言ってわーって泣いてしまって、本当にありがとうございましたということでお電話切ったんですね。でちょっと調べてみたんですけど、その豊姫という方何人かいて、どの時代で本当にそういう方が、あのお互いにそういう関係の方がいたかどうかっていうのは定かではないんですけれど、はい、河合さんという女性からこんな話を聞かせていただきます。すごい。バーのね、浩二さん、はいはいはい、日曜日限定で、はい、バイトしているその DJ の方がいるんですけど、はい、そのバーの DJ 浩二さんが、はい、僕に話してくれた話、はい、もう一つあるんですよね、はい、その話っていうのが浩二さんの体験談なんですよ、はい、っていうのも浩二、はい、さんも昔から、まあ、すごく、まあ、本人の言い方を真似して言うと、うんうん、ガキの頃はめちゃくちゃ幽霊見えてたんだけどね、うん、っていう話から入ったんですよ、はい、っていうのもその10代の頃、10代後半の頃むちゃくちゃ幽霊見たんですって、うん、でも面白いぐらいに見えるからもう怖くもなんともなかったらしいんですよ、うんうんうん、ただそんな中その自分よりも幽霊をすごく感じるその川村さんっていう、うん、あの方と一緒に2人でドライブに行って、うん、その帰り道に起こった出来事なんですけど、もうほんと普通にバーッと車を運転して川村さんの助手席にこう座って外を見てたんですって、うん、そしたら信号待ちにこうパッと引っかかった時に2人でゾクゾクっとしたらしいんですよ、はい、体が揺れるぐらいで、うわっってなって、で運転している川村さんの方をパッて見ると、うん、川村さんもこっち見て左だねって言うんですよ、うん、え、左って俺側じゃんってなってパッと見たら暗くて分かんなかったんですけど、そこに
どうやら参道っぽいのが見えるらしいんですよ。はあ、でそこ交差点になってて、左に曲がるとあるお寺か神社かの参道になってると、はい、あ、ここ行けんだってなって、うん、行ってみようぜってなったらしいんですよね。で、わかった、まあ、行ったことのない土地というか、まあ、ドライブで来た場所だったんで、うん、なんとなくこう走ってた道の知らない参道、うん、ちょっと怖いなと思いながらも車をパッと止めて、まあ、歩いてったらしいんですよ、うん、そしたらそこ参道、大きめの参道があって、両サイドにはもうすごい太い木がボーンボーンボーンって並んでると。でそこをまっすぐ歩きながら、すげえなここつって、こう横にこう木を気にしながらずっと歩いていくと、うん、そのこう鳥居をくぐった向こう側が意外となんかこうよく街中で見かけるようなこう神社みたいな、うん、でなんかこうプレハブじゃないですけど、うん、お祭りとかの準備をしてる形してたらしいんですよ、うんうん、ここ広い土地のところにこうテントみたいなの張って、はい、出店みたいなのがこうブルーシートかけられてて、あ、近々お祭りがあるんだなここでは、うんうん、っていう感じだったらしいんですね。で、あ、すごいこう町の人たちとこう結構いろんな行事事とかここでやるんだろうねなんて話しながら、うん、初めて来た神社さんだったらいろいろ見て回ってると、うん、こう神社裏側に、うん、ちっちゃい参道があったらしいんですよ。はあ、ちっちゃい参道、うん、なんかもう人一人がこう歩いてるぐらいの参道っぽい道が、はいはいはい、うん、あれこれなんかあそこの道のちっちゃい版みたいな感じかなって言って、うんうん、行ってみようぜ、うん、で行って行くんですよね、うん、そこだけなんか時代が全然違うぐらい、うん、もう両サイドの石とかが古いんですよ、うん、でえってなって、うん、ずっと歩いていくと奥の方に暗がりになってるんですけど、なんか形が見えると、うん、えと思ってその時の携帯でこうやって照らすと、うん、古い木でできた鳥居の向こう側にもう朽ち果てそうな神社 この屋敷がボンボンあるんですよね。で小さいこの賽銭箱みたいなのもあって、うん、もうこの縦の列のやつとかも折れちゃってると、うんうんうん、でこれなんだって言って、で文字書いてあるんですけど読めないんですよ、うん、もう何神社なんだろう、これ何の神社なんだろうなって言ってたら、その一緒にいた川村さんが、これ縁切り神社だとかだったら怖えな、え、何それって言って、人との縁をね切るような神社だったら、え、なんでそんなこと思ったの、いや分かんないけどそれだったら怖いなって思っただけだよって言って、うん、まあそうだな、ちょっと君あるから帰ろうって言って、うん、まあ戻るんですよ、うん、その古い参道を通り過ぎて新しい神社を見て、で元々通ってきた参道を通っていくんですけど、すっごい視線感じるんですよ、うん、めちゃくちゃ視線感じる、なんだこの感じって思ってたら、川村さんが、おいおいって言うから、何って言ったら、よく見てみって言って、うん、えってパッて見ると、こう入ってくるときは分からなかったんですけど、帰るとき、うん、両サイドに立ってた、うん、あのでっかい木の裏側、はいはいはい、全部藁人形だったんですよ。人の手が届かないとこまで藁人形がずーっとやられてて、それが何本もあって、うん、視線の原因はこれだったらしいんですよね。あれ人形ないで、うわーって寒気がして、うん、やばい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 って言って戻って、まあ、車に乗って、でまっすぐ行ったら地元に戻れるってい こう案内だったんで、うん、ずっと走ってって、まあ、地元に戻ったんですよ。その後にあれさ、圧巻だったからさ、昼間見てみたくないって言って、もう一回行ってみるっつって、うん、同じ国道を走ってまっすぐの道だったんで、ずっと、まあ、帰りに左側にあったんで、うん、右にあるだろうっつって右側をずっと走って見てったら見つけられないらしいんですよ。だから本当にあったのか、でも自分たちが見たのは2人で見てるし、うん、実際そこにあった、うん、あの雰囲気とかも覚えてる、うん、あの交差点も覚えてる、うん、ただそこに参道がなかったかもしれない、でも自分たちが探しきれてないだけかもしれないし、実際あったのかどうかもわからない、うん、ただすごく嫌な経験をした、幽霊は出てこないけど、うん、あれが一番ゾッとしたっていう話を聞かせてもらった。お話が28年ほど前、はい、まあ、約30年前、 A さんが小学校に上がる年の2月ぐらいに体験したっていうことなんで、女性なんですけどね、うん、でその年築百数十年っていう古いA さん実家に住んでると。じゃあ古いですね。すごい歴史があるんですよ、ね、でその実家をリフォームするっていうことになってね、はい、新しい玄関を増設したと、はい、で玄関とつなげてこの土足で入れる土間とかを作ることになったと、うん、なんかあるじゃないですか、あの土
っぽいなんか土間みたいなね、はい、ああいうトーンを新しく作ることになったと、はい、でこの A さんのお家っていうのはおじいさんのお仕事柄ね昔から人が来ることがすごく多かったと、うん、で、ある日ですねその新しく使った土間で新しく応接間も作ったということで、うん、その応接間に置く家具を揃えにおじいさんの知り合いがやってるお店あるんだって、うん、そのお店に、まあ、A さんじいちゃんばあちゃんと一緒に、まあ、その家具を買いに行ったと、うん、でここっていうのはねヨーロッパの家具とか、うん、あとそのいわゆる調度品を、まあ、輸入する仕事っていうなんていうの輸入なんていうの輸入で入ってきたやつの、うん、アンティーク家具を販売してるお店だったと、はいうんうん、で A さんのおじいさんと同年代の老紳士が、うんまあ、この店主としていると、うんで家具見てるとねなんかこの、おじいちゃんおばあちゃんが家具見てるわけじゃん、はい、で A さん退屈なわけですよ、はい、そしたらこ の, あの老紳士っていうのが老紳士老店主っていうのが紅茶とかケーキを出してくれてちょどうぞみたいな感じでで A さんケーキ食べながらふと店内見回してたら、うん、カウンターの奥に飾られた一体の人形に目が止まったと、うん、でそれがいわゆるフランス人形で頭に花の刺繍の入ったボンネットっていうんですかねなんか小物をかぶってバラの刺繍のドレスを着たちょっとだけ深い色の金髪、うん、でとても澄んだ青い瞳が特徴的なフランス人形がそこにポツンと置いてあったと、うん、でこれちょっと見てるとねこの目にこう吸い込まれそうになる感覚っていうか、うん、ものすごく瞳が澄んでて綺麗であるとで A さんそれまで人形とかぬいぐるみ持ってたんだけど外国の人形っていうのはこの時代ちょっと珍しかったらしいんですよ、うん、でああ珍しい人形があるなって言って、まあ、ちょっと興味を引いたとで A さんいつの間にかですね吸い込まれるように意識でなかったんだけどいつの間にかカウンターの前に立ってその人形をじーっと見てたんだって、うん、そうすると、まあ、家具の注文を終えたっていうおじいちゃんが店主の方に言うんだって、うん、あの家具はもういいんだけど、うんうちの孫が今こうやって見てるこの人形これ売り物って聞いたと、うん、で棚の人形じーっと A さん見てるから、まあ、多分欲しいからおじいちゃん買ってあげようと思ったんだよね、うん、でおじいちゃんこの初孫である A さんをとても可愛がってめっちゃ甘かったから小学校入学のお祝いに買ってあげようっておじいちゃん言ったと、うん、でもおじいちゃんにこれ売り物って尋ねられた店主の方はちょっと困ったようにいやーこれは売り物っていうわけではないんだけどねって言うんだって、うん、で聞いてみると何でも今は亡きその店主の方の奥さんが昔ヨーロッパに商品の仕入れに行った際に、うん、飲みの市と呼ばれるね、はい、なんていうの闇市じゃないけど、はい、そういう市で亡き奥さんが気に入ってただ同然で譲ってもらったものだと、うん、でおじいちゃんああそっかその亡き奥さんのものなんだったら仕方ないねって諦めたんだけどその店主の方っていうのがいやでもここに飾っておいても仕方ないしな大事にしてくれる人がいるんなら持って行った方がいいかなって言って結局譲ってくれることになったんだって、はい、で A さんおじいさんと一緒にありがとうございますってお礼を言って人間を受け取ったとで受け取って帰ろうとしたら突然おばあちゃんっていうのがね一緒にその家具見に行ってたおばあちゃんっていうのがパッて入ってきてダメ、うん、返しなさいって言い出すと、うんうん、で店主の方もいや譲るよって言ってくれたのに、うん、なぜかおばあちゃんだけめっちゃ反対すると、うんうん、でおじいさんも A さんもね店主の方もみんな戸惑うわけですよ、うん、いや返せ返せって言うからでもおばあさんは別に理由も言わないでその店主の方にね今日のお礼あの家具をありがとうございましたっていろいろ言った後にもうこの人形はもう置いてきますから、うん、で私先に車に戻ってますからって言って、うん、一人でつかつかって言って店を出て行ってしまった、うん、でその有無を言わさないような雰囲気に、うん、A さんもちょっとなんだこれ持ってっちゃダメなのか、うん、でもしぶしぶ手に持った人形をそのお店に置いてったと、うんうん、でそれから半月ほどした頃らしいんですけど玄関の部分のリフォーム先ほどするって言ってましたけどあれが完成したとで注文していた応接間用の家具っていうのが注文したやつが届いたと、うんはい、で業者の方が家具を応接間に運び入れてる時に、はい、不意にですね、うん、おじいさんっていうのが A さんをこうやって手招きしたんだって、うんうん、で何何って言って A さんがおじいさんに近づいていくと後ろ手にねなんか隠してたんですよはいって言って渡したのが、うん、あの日 A さんが泣く泣く断念したあのフランス人形だったんですで A ってこれおばあちゃんが持って行っちゃダメって言ったやつじゃん、うん、ってなったんだけどその日あの騒動の帰りにですね、うん、A さんとかがおばあちゃんが車に乗った間におじいちゃん実はねその店主の人に妻はああ言ったけど孫が欲しがってるみたいだからよければこれこのまま譲ってほしいと、はあ、で
注文した家具と一緒によかったらこの人形フランス人形紛れて内緒でうちの家内にバレないように送ってくれと言ってたと。でその後結局でもその人形が来ちゃったってことは分かっておばあちゃんめちゃめちゃ怒ったんだって。でおじいちゃんとおばあちゃんもうなんで持ってきちゃダメって言ったのにみたいな、いやいいじゃないかみたいなこと喧嘩になったと、うん、でも結局本人がとても気に入ってるし、うん、店主の方にも無理をやりって送ってもらったのをまた返すのは失礼だからってことで、うん、おばあちゃんは強引に納得させられてその家にそのフランス人形は来ることになったわけですよ、はいはい、でそれからおかしなことが起こる、うん、まあ起きるでしょう。そう起きなきゃいけないんですけど、うん、起きなきゃいけないんですけどってもおかしいけど、おかしいけどね。その日の夜にね、うん、A さん寝てたらおばあさんに部屋に呼ばれたんだ、うん、でめっちゃ真面目な顔しておばあちゃん言うんだって、目の前に座りなさいって言って、うん、いきなり正座させられたと。なんで正座なんだろう、正座しなさい、これから私が言うことをよく聞いてその言いつけを絶対に守るって約束しなさいっておばあちゃん言うんだと、うん、なんだろうこのおばあちゃんの様子って思ってると、わ分かった、うんってうなずいたら、うん、あの時返しなさいと言った人形をあなたは今持っているね、うん、これからもあの人形を持っていたいなら次のことを必ずすること、何か要求を出す。でおばあちゃんが一つの箱っていうのを出したんですよ、うん、でこの箱っていうのがいわゆる人形一体が入るほどの大きさのショーケースのようなガラスの箱を持ってきた、うん、夜寝る前には人形を必ずこの箱に入れて鍵をかけなさい、うん、で人形で遊ぶのは家でだけでしかダメ、外に持ち出しちゃダメ、で遊ぶときは家族がいるときに限る、一人で要はこの人形で遊んじゃダメだと、うん、外でも持ち出しちゃダメってことを言って、うん、はいじゃあ今おばあちゃんが言ったこと言いなさい、うん、夜寝る前はこれに入れるとか外に持ってっちゃダメっていうのを復唱させられた、うん、でその話が終わっておばあちゃんに渡された箱を持って2階上がってた A さん、言われた通りに人形を箱にしまって鍵をかけたんです。で本当は、ね、気に入ってたから一緒に布団に入れて寝たりしたわけですよ、はい、でも言いつけを破ったらこの人形を取り上げられてしまうということで、うん、仕方なくその言いつけを守った、うん、でそれから言いつけ通りに家族が一緒にいるとき、うん、家族の前でだけ人形とわーって遊んで、うんうん、寝るときはそのケースにしまって鍵をかけるってことを続けてた、うん、で1週間ほどしたある日ですね、うん、両親と、祖父母が親戚の方に急な不幸があって出かけていたと、うん、でお家には当時まだ結婚前で同居したおばさんと A さんの2人だけになってしまったんですね、はい、でお母さん代わりに台所に立ってなんかこう料理をやってくれるおばさんを尻目に A さんですね、一人であの人形と、もう一つの前から持っていた人形、うん、ダメだよ一人で遊んじゃって言われた人形と、まあ、昔からいる人形ね、この2つの人形で、まあ、まあ今で遊んでた、うん、で今で遊んでたら、うん、A さんの記憶が急になくなるんですよ、うん、えってなって次気がついた時には A さんなぜか外にいるんですよ、うん、で家の近くにかかるねちっちゃい橋があるんですけど、うん、そこの橋に川の方を向いて立っていて慌てて外に飛び出してきたおばさんに体を揺すられてたんだって、うん、何やってんの何やってんのみたいな感じ、うん、でこれね今で遊んでいたその A さんの姿が見えなくなったから、うん、おばさんが慌てて外に探しに出たと、うん、すると A さんが自宅の前の橋の上に突っ立っててこう手に持っていた、うん、昔から自分が遊んでいた方の人形、うん、愛着ある人形を突然川へ投げ捨てたんだって、うん、でこれおかしいと、うん、明らかにおかしいと思っておばさん慌てて駆け寄って声をかけた、うん、だけど A さん反応もしなくて目の焦点も合ってないんだって、うん、で名前を呼びながら強く体を揺するとようやく張って正気に戻った、うん、で記憶が飛んでいる A さんなんですよ、全くそれ自分で覚えてないんだって、うん、でおばさんから先ほど川に大切にしていた人形を投げてしまったことを聞いて、うん、なんかね昔から本当に自分が好きだった人形なんです、うん、でもう泣いちゃったんだって、うん、でわーわーって悲しくなって泣いたと、うん、で父方の女性にだけ霊感のようなものが A さんの家ってあるらしいんですけど、うん、おばさんもものすごく霊感がある人だから、うん、A ちゃんがそんなことする子じゃないって分かってるからね、うん、怖かったよね大丈夫だよって優しく抱きしめて頭を撫でてくれたと、うん、でしばらくして A さん落ち着いて自分を取り戻したら、うん、おばさんがねこの子しまっておこうねって言って、うん、新しく来たフランス人形をこうおばあさんに渡された箱に入れて封印したと、はい、
でその日そしてまたその日の夜なんですけど、うん、外出していた両親とおじいちゃんおばあちゃんたちが連絡があった、うん、今夜は親戚の家に泊まることになったからっていうことなんですよ、うん、昼間おばさんと一緒にいる時に人形騒動であんなことがあった A さん、うん、おじいちゃんおばあちゃんって夜帰ってくるかなと思ったら帰ってこないと、うん、いやですね。でもおばさんが一緒にいるから大丈夫かなと思ってたそうなんです、うん、で2人で一緒におばさんと A さん寝てる時に、はい、ある夢を見たと、はい、で夢の中であのフランス人形は出てくるそうです、うん、で A さんに向かってそのフランス人形なんか喋ってるそうなんです、うん、不思議なことにそれは今思うと明らかに日本語ではないんだけど夢の中の A さんはなぜかその言葉っていうのが分かるんだって、うん、で何を言ってるかっていうとこっちに来て一緒に遊ぼう、うん、水遊びしよう、うん、って言ってるんですよ、はい、で A さん言われるままに夢の中で人形に近づいていって人形を抱くと部屋を出るんですって、うん、すると目の前にね突然長い廊下が現れる、うん、でその廊下っていうのは実際あの夢の中だけ家にはない廊下なんですよ、うん、長い廊下があってその廊下の壁にはいくつも絵画がかけられているんですって、うん、でその廊下を進んでいくで何気なくそのね横にかかってる絵画に目をやると、うん、昔の外国の女性の肖像画、うんまあ、要は女の人の絵がいくつも飾ってある、うん、等間隔で並んでるその絵の長い廊下ってのを人形を持って歩くとで廊下の奥にはドアがある、うん、でそこを開けるととても広い空間があって、うん、大きなプールがあったそうなんです、うん、でその時に自分が持ってる人形っていうのがまた A さんに向かって言うんです、うん、水遊びしよう、うん、ほら入ろう、うん、人形がいる。で先ほども言ったようにそのフランス人形の吸い込まれるような青い瞳見てるとねなんだかとてもそのプールに入りたい気持ちになってくると、うん、で人形をプールサイドに置いてプールの中に向かってかかってるはしごをプールの中に向かって A さん降りていく、うん、夢の中ですよ、うん、でそのまま水の中に入った A さんが水の中で仰向けになって水面を見ている状態だ。当然ね息苦しいんですよ。水から上がらなければっていう夢の中でも気持ちはあるんですけど、うん、なぜかねこのままでいいやと思うんです、うん、苦しいけどこのままでいいやって夢の中でそういう感じになってる。そんな感じになってたら耳元でね何々ちゃん A ちゃん A ちゃんっていう声が聞こえたと、うんうん、でその声が聞こえた瞬間にその A さんの両脇に誰かの手がグッと差し込まれた感覚がすると、うん、一気にバッって水面から引き上げられてたと、うん、でこれ夢だと思ってたら実際に水に顔をつけてたってことなんですけど、めちゃめちゃ苦しくてもう心臓が激しく鼓動を打って今にも死にそうだったっていうのは分かる、うん、必死に呼吸していた A さんの目に入ってきたのは泣きそうな顔をしているおばさんの顔、うん、で A さんがそういうふうにこうやって顔をつけてたのはプールでも何でもなくて自分の自宅のお風呂場でそれをやってたと、うん、でこれは A さんが後に大きくなってからおばさんから聞いたらしいんですけど、霊感体質のおばさんはねいつも良くないことなどを前もって夢で見るそうなんですよ、うん、でいわゆる予知夢を見るっていうことがあったそうなんですけど、うん、A さんと同じ布団で寝た後に、うん、夢の中であのフランス人形を持った A さんがプールの中に入っていく夢を見た、うん、だから A さんが見てた夢と一緒の夢をおばさんも見てるんでね、うん、でそこでおばさんパッと目を覚ましてもうこれ多分何か良くないことがあると思って水に関係するところっていうことで風呂場のところに行ったら A さんがまあ風呂場の水面に水をつけていたと、うん、で明かりをつけて風呂場を開けると浴槽に沈んでる A さんがいたから、で浴槽の縁にはあのフランス人形が佇んでるよ、うん、置いてあったなんて、うん、でおばさんは人形を掴んで風呂場の外に投げ捨てて、うん、急いで A さんを助けたと、うん、で A さん着替えさせて落ち着かせた後にすぐにもうおばあちゃんに連絡して、うん、で昔からおばあちゃんがね懇意にしていた地元の神社の神主の方がいるんですけど、うん、そこに来てもらったと、うん、でその神主の方一目も人形を見ただけで、あこれはダメですね、うん、すぐにこちらで引き取ってお焚き上げをします、うん、っていうことだったそうなんですよ、うん、で A さんの家の女性の中ですもですね、特に霊感の強いおばあさんは、うん、なんであの時人形を持っていっちゃダメだって固くなりに言ったかっていうと、うんうん、あの日家具を見に行った先でね A さんが譲られた人形を見た瞬間にもう直感で良くないものだっていうことが分かったから返しなさいって言ったと、うん、でもその後おじいちゃんが店主の方に頼んで結局家に来てしまったと、はい、でどうにかしたい A さんからこの人形を離すために考えた方法っていうのが徐々に良くないものというか力のようなものを弱めていきたいから、うん、あのケースガラス張りになっていたケースって実は裏にお札が貼ってあったらしいんですよ、うんうんうん、あれに入れることによって夜人形が動くことを
防いだと、うん、で人形の力みたいなものを弱めた、うん、で A さんと人形を2人にしないためには遊ぶのも家族の前でだけってしたのも2人で遊んでると周りに誰もいないと人形に引っ張られてしまう可能性があるかと、うんうんうん、で A さんがフランス人形と前から持っていた方の人形、うん、2つの人形で遊んでいた時に自分が元から持っていた片方の人形を川に投げ捨てたっていう行動があったと思うんですけど、あれもフランス人形が自分以外の邪魔者を排除するために A さんにやらせたんじゃないかなみたいな、うん、まあまあそうでしょう、そういう推測がね成り立つと、うん、でこれもっと大人になった時に A さんがおばあさんから聞いた話らしいんですけど、うん、家具のお店の店主の方の奥さんね、うん、自宅のお風呂場の浴槽で実は亡くなられたそうなんです、うん、家の中で亡くなられたそうなんですけど、うん、まあ、いわゆる溺死ですよね、うん、だけどその亡くなった時にですねフランス人形が置いてあったそうなんですよ、うん、なぜ奥さんが亡くなった近くにその人形があって、でその人形をさらにその後もずっと大事にするようにお店に置いてあったのか、うん、まあ、ちょっとその真意というのはわからないんだけど、うん、でもあの時の A さんっていうのはすでにあのフランス人形になんか囚われてしまっていたのかもしれないと、うん、で A さん大人になってからですねおじいさんと長年付き合いのあったその店主の方ですね、はい、でご夫婦で写った写真を見る機会があったらしいんです、うん、そこに写っていたなんていうのかな、家具店の店主の奥さんの顔、うん、溺死した奥さんの顔を見て、うん、A さんあって思い出したことだった、うん、夢で見た時に長い廊下があって、うん、その廊下に肖像画みたいなものがかかってたって言いましたよね。等間隔でいろんな女性が、描いてあった、うん、全員違う人なんですけど、うん、その中の描いてあった肖像画の顔にそっくりだったらしいんですよ。だからなんとなくそこで思ったのはあの夢の中で見た廊下の中の肖像画っていうのは、うん、あの人形に関わって亡くなった人の絵っていうのが飾られていたんじゃないかなみたいな、もしだから自分があそこで亡くなったらあの絵画の一つに自分がもしかしたら入ってしまったんじゃないかって、だからそういうことを考えるとあの時おばと一緒に良かったと、でよくわからない人形には何か魂が宿ってるんですねっていうかなり長編なんですけどお話いただきました、ありがとうございます。なるほど。